個のうち1個は普通のクリーム、残り5個はセンブリ茶クリーム。普通のクリームを引き当てたチームの勝利。誰から行くか、またこれ重要ですから。誰から殺していくかっていうね。生田から行きます。生田から行きます。さあじゃあ生田どうぞ、はい、生田選手、はい、どれ行く。一番前の一番真ん中行きます、はいはいはい、じゃあこれだけ、はい、引いてください。もうあんま見ないでね。一口で行こう。一口で行きます。一口よ、はい、それでは行きましょう。どうぞ。ほら味わって味わって。まだわかんないよ。まだわかんない。噛んできた。二回。どう。どうした。久しぶりだなこの顔。あのうどんのカレーうどん食った時以来じゃないか。はい、ダメだよ。ダメだよ。はい、ダメ。まずリーダーのタイマン対決ということで。よっしゃ。ね、二人同時にやります。先に答えられた方が勝ち。同じお題をじゃあ触るんですね。そうです。近づいてきたりニヤニヤする人がいたりキャーっていう人がいたりなんとなく分かっちゃうんですから、はい、もうスンってしててください。あ、分かりました、ね、笑ったりとか見ていい、中身確認してあーやだなとかは思ってスンって。一回スンなのちょっと練習して。はい、じゃあまずスンの前の笑顔ね。はい、笑って、はい、笑って、はい、スン、はい、そうです。ということでリアクション気をつけてください。お願いしますよ。高山嫌いなの。あ、初めて食べました。セロリ、はい、マジで。もっと初めて食べたもん。いただきます。えぇ、なんでこれ。めちゃめちゃうまい。待って待って待って、今飲んだよ。そっからそっからの野菜のみずみずしさを感じて。野菜のみずみずしさを。このだから 中の白いところうまいから。中の白いところが美味しい。うん、白石、はい、今のプレゼン聞いてどうですか。もう北海道でいいと思います。北海道もうすごい。いやでもそんなアクセスいいって言ってるけど、いやもう絶対車1時間2時間乗りますよ、うん、ああ次のとこ移動するのはね、うん、だってまず旭川に行くのにすごい時間がかかる。大阪だったら2時間半いや北海道飛行機、飛行機1時間半、うん、いやでももうまあまあほら自分の時間があるから。自分の時間が。白石の弱点これです。どうぞ。はい、見えた、隙間からもう見えましたか。あ、そうなの。ちょっと一応前向いてもらっていいですか。いや分かる分かる、その顔分かる。なんだこの顔は。何これ。ちょっともう一応前見ててもらっていいですか。なんだその顔は。一応ちょっとちゃんと見ててもらっていいですかね。一回これが克服されるんだから、ね、いやいやちょっとちゃんとちょっと何この感じ。まあしょうがないか、いくよ。ザいやまだやだ。じゃあ白石大丈夫だから出ました。3匹いますね。3匹います。祈ってる。3匹いる。3匹いますね。3匹いるんだ。3匹苦しい。ね、ちょっとじゃあ一回確認。一回隠しますよ白石さん。とりあえずね、はい、じゃあどうぞ座ってください。やだ、これ無理じゃない。今の驚きようはもう、ごめんこれダメだ。ミスってるよ履け方。白石だってね、好きだっていうの聞いて、なんか違ったのかなって感じですね。ねえ、でもさっき確認したけど好きだって言ってたけどね。まあ、それはちょっと口だけかもしれない。出た、やばい、怖い。やめなさいあなた。あれ黒石さん出てきたかもしれない。やめなさい、はい、そういう顔すんじゃないんだよ。怖いんだよもうね。白石罰ポイントね。そりゃそうですよ、睨みつけてきやがって、はい。何飲めない、飲み込めない、飲めない、まだある口の中めっちゃある。あ、松村もう一口いく。おあれ、うわそう、千秋直美さんの最後みたいになってた。うおどうしたなんだよ、ま、それ。自ら飲んで何やってんの今。匂いは筋子でしょ。うん、味は何が来るの。
なんかカリカリしてます。カリカリしてる。カリカリしてる。あ、それはチアシードだよ。あのチアシードが食感もあるね。食感もあんのよ。あとカリカリなんかいらねえよな。ここにカリカリあるから大丈夫ってないよ。カリカリあったからセーフとかないから。物があるとやばいんですよ。物があるとウェーってなるけど、飲み込んだら、うん、もう大丈夫だ。なんかこれ美味しいレストランのソースなんじゃねみたいな。ああ、ソースか。ソースと思えばじゃあ行きゃいいじゃん。物があるダメになったよ。物があるダメになったよ。誰だ。じゃあ高山さん。いやいやいや、なんで。健康なんだけど。健康だったらいいよ。じゃあ設楽さんも行きましょう。せっかく3杯あるんで。いやだったら俺も行きたかったわ一緒に。あ、じゃあ分けるか。じゃあ分けるよ分けるよ。いやいやいや、せーの、乾杯。ルレッサーズ。これで回答権得れんだ。何なのこれ。これウコン。ウコン 100%。 え、どんな味。あの運動会で使うさ、綱引きのさ、綱をさ、ずっと舐めてるから。そんな。じゃあ今高山。いやーでなんかじゃあ、いやこれ日村さんの流れですよ。流れなんかない、流れなんかないんだよ。うわマジか。あーマジか、行きますよ。せーの。おいおいおい、どうなってんの。どうなってんの。これが何これ。これがね、タール。タールタール。もう卵なんだこれ。バルサミコです。あ、バルサミコなんだこれ。バルサミコ 100%。 まんままんまですね。途中なんかすごいブスになりましたよね。本当ですか。はい、もうでも余裕がなくて。まああの時言ってたのは免許が欲しい、あとはどっかドライブ行きたい、まあゆくゆくは車買いたいとか、ね、そうだね。車買いたい。車買ってほしいよ本当にマジで。昨日握手会あったんですけど、うん、なんかどういう車が欲しいのとかすごい聞かれて、まずいプレゼントされるんじゃん。ああいいね。キュンじゃないんだよ。いやいや待って待ってじゃないんだよ。いやいや車もらうってめんどくさいよ。本当に来ちゃったらどうすんだっての。待ってる。キャバ嬢じゃねえかそれだから。まあ行く場所とかやることがあればロケはね、まあ山梨、まあ、山梨もいいけどもっとなんかね、なんと最終目的地がもうそれこそバンジージャンプとかさ、そういう方が面白いよね。すごい生きなんか今三河健一さんみたいな顔してる。いやなんかそういう目的とかね、例えばね、うん、あとコストコ行ってみんなの買い物してくる。バンジージャンプは。何だよ、ミクタンの顔。三河健一さんは何だよ。コストコはコストコはコストコは。バンジージャンプ。何だよ、これ。